内房の沖河川にやってまいりました。1ヶ月以上ぶりですね。誰もいませんね、釣り人は。ぶっこみと浮き釣りというね、二刀流でやっていきたいと思ってます。今日は風が出る日なのかな。お、食ってる。おお、風がすごい。おお、当たってる当たってる。おお、当たってる当たってる。お、当たってるね、これは。おお、食ってる食ってる食ってる。